長野県には日本の土木が負けた峠という高速道路建設に失敗した峠があるが、北海道には日本の土木が諦めた峠があるのをご存知だろうか。一晩で100万本の木をなぎ倒したという巨大台風を利用して国道を作ったら、4連続の大型台風が襲いかかり、そのまま廃道となった峠があるのだ。その名前は日照峠。札幌から帯広や釧路に行くときに使う北海道を横断する幹線道路、国道274号にある峠のことだ。先日も大雨でトラックが立ち往生したことでニュースにもなったが、2016年の災害は規模が違った。66箇所も道路は崩壊し、一部は21世紀の最新技術でも直すのが不可能。そのまま廃道にしてまた一から作り直すことになった。今も崩壊したまま残っている国道274号の残骸、カメラを持って取材してきました。前半となるこの動画では崩壊した旧道を背景に当時の被害状況を語り、後半では必死の復旧作業について紹介しようと思います。本動画はこのような構成でお送りします。なお、この動画とチャンネルは正確な言葉より分かりやすさ、面白さを優先して作っています。災害復旧道路を災害復旧。青空がとても似合う日高山脈に向かって片側一車線の道路が続く国道274号、番号が3桁のことから分かる通り、戦後になって作られた比較的新しい国道です。もともと札幌と帯広、釧路をつなぐメインルートは日高山脈、夕張山地を避けるように大きく北に迂回していました。北海道を東西に分ける大山脈、日高山脈に道路を作るのがものすごく大変だったからです。実際、日高山脈の真ん中に横断道路を作ろうとしたら失敗し、540億円の廃道ができたぐらいです。そのため江戸時代から横断道路の計画はあったものの、何十年経っても、100年経っても計画は進みませんでした。しかし1954年、北海道で大事件が起きます。たったの一晩で北海道の樹木100万本を一斉になぎ倒した巨大台風、洞爺丸台風が上陸したからです。名前からわかる方も多いと思いますが、この台風は日本史上最大の海難事故、洞爺丸事故を引き起こした台風です。最高時速120キロで日本列島を横断した規格外の巨大台風は、たくさんの船をひっくり返し、北海道の町や森を徹底的に破壊しました。台風が通り過ぎた後は災害復旧をするんですが、それには倒れた大量の樹木を安全な場所まで運ばないといけません。そこで建設されたのが、国道274号日照峠だったのです。しかし100年以上も人間の開発を拒んできた日高山脈での道路工事、そして維持管理は大変でした。緩やかな上り坂とは反対に、道路上にはこれでもかと言わんばかりのスノーシェッド、ロックシェッドが建設され、災害から国道を守ろうとしました。この山越え区間は樹海ロードと呼ばれており、文字通り森だらけの険しい山岳地帯を横断していますが、2016年、4つの大型台風は、そんな頑張って作った日照峠を徹底的に破壊しました。ちなみに、洞爺丸事故も動画にしているので、よければそちらもご覧ください。2016年の大災害、8月17日、1つ目の台風が襟裳岬に上陸しますが、それは地獄の始まりでした。3日後の21日には、2つ目の台風が釧路に上陸、さらに2日後の23日には、3つ目の台風が日高地方に上陸、そして30日、最後のとどめと言わんばかりに4つ目の台風が渡島半島に上陸したのです。これらの台風は北海道を横断して暴れ回り、犠牲者が出るほど激しい被害を発生させました。すぐ近くに線路がある JR なんて、有珠山の噴火よりも被害が大きく、富良野の方では線路の維持すらできないと廃止が決まったほどです。道路の方も甚大な被害を受けます。北海道の東西をつなぐ5つの峠と岬は徹底的に破壊され、わずか1日で全部の道路が通行止め、道東は陸の孤島となり果てました。試される大地のはずが試されすぎた北海道、特にひどかったのが日照峠です。原型をとどめないレベルで崩壊し、危なすぎて被害状況を見に行くのにも1ヶ月かかるほどでした。そして調査の結果、日照峠は66箇所も崩れていることがわかります。特に札幌側、奥猿発電所がある川沿いは直すのが不可能と判断、もう一度国道を作り直すことになりました。今回探検したのは、そんな日本の土木が直すのを諦めた区間、
3カ所のうち真ん中です。消滅した国道西尾峠の道路は猿川という、2004年には日本一綺麗な川にも選ばれた川のすぐ隣を通っています。現在歩いている場所はその支流ウエンザル川を渡るところです。左の橋が災害復旧で作り直した新しいウエンザル橋、画面中央が大雨でぶっ壊された元国道のウエンザル橋です。激しい土石流によって右側のガードレールはぐにゃぐにゃに曲がっており、のり面も一部が崩れ落ちています。映像からは分かりづらいですが、道路の上にはかなりの勢いで水が流れており、靴をびしょびしょにさせてコンクリートブロックも乗り越えると、早速道路が3分の1も崩れ落ちた場所が見えてきます。アスファルトの継ぎ目からは雑草が元気に伸びている旧道ですが、ガードレールの柱には国道時代のマークがしっかりと印字されています。そして照明がすべて消えた清見トンネルへと入っていきます。ちなみに廃道や廃墟、そして暗い場所がものすごく苦手な私は、この時引き返そうか本気で悩んでいました。たったの6年で錆が目立ち、奥では壁が一部崩れ始めている清見トンネル。どんどん光が届かなくなって真っ暗闇となっていきますが、ここで青缶したら気持ちいいのかな。そうだな、とバカな質問を一緒に探検した友人にしていました。ちなみにやったことはないです。視聴者の中に経験者がいらっしゃいましたら感想を書いてくれると嬉しいです。今後の参考にします。一応さ、道路大丈夫だよね。陥没してないよな、ここら辺。うん、一応、暗っ。トンネルを抜けるとそのまま第一清見副道というスノーシェット区間に入ります。スノーシェットの壁には美しいイラストが描かれていますが、なんだか滝のような音が大きくなってきます。実はこれ先月北海道で起きた大雨の水なんです。壊れたスノーシェットの隙間から大量の土砂と一緒に水が流れ落ちているんです。音だけだと大自然の中にある滝みたいでとっても風流ですが、その先は危険地帯です。なんと道路の半分以上は崩れ落ちた土砂で埋まり、右側は糊面ごときれいに崩れ落ちているんです。面白い？よかった。これ以上崩壊して川をせき止めないよう再びコンクリートで固め、さらに壁も作っていますが、結構怖いです。この時消防士の友人からは、これで死ぬことはないから安心しな、何箇所か骨折するだけだと安心していいのかよくわからないアドバイスをくれました。ちなみに au だと電波は届きます。楽天は知りません。また歩きながらの映像は DJI ポケット2というジンバル搭載の小型カメラを使っています。使いこなすのは難しいですが、動画を撮るには便利なカメラなので、気になる方はチェックしてみてください。別に案件をもらったわけでもないのにカメラを紹介し終えると、多少は安心して歩ける区間に変わります。さっきから画面の左側は森のようになっていますが、ここはもともと国道です。日高山脈が崩れて土砂が溜まり、そこへ勝手に木が生えただけです。すごいね。やがて道路は大きくバンクしながら左へと曲がっていきます。こういう峠のカーブ区間、車で走ると気がつきませんが、歩いてみるとものすごい傾斜を感じます。土砂崩れで地盤が傾いたのかと錯覚するぐらいです。なんか傾斜がすごくない？そういうこと。もう再起不能っていう。お、すげえ。まだトンネルあるんだ。そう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 。多分この先のどれかが陥没してんだわ。まあそれかもっと前か。そしてやぶどかした道路を抜けていくと、再びスノーシェットが見えてきます。清見副道です。このスノーシェット、98年に作った比較的新しいスノーシェットですが、まさか作った当時、18年でここを捨てることになるとは誰も想像しなかったと思います。
そして出口に向かって進んでいくんですが、消えてるね、道路が。なんかまたすごそうだね。だんだんと路上に瓦礫が散乱し始めたと思った矢先、道路が完全に崩壊していました。ここで終わりにしますか、うん、これ以上はちょっと危ない。すごっ。これはドローンで上空から撮影した方のものですが、完全に崩壊しているのがわかります。地上からでもわかる自然の脅威。実は今回紹介した旧道、崩壊した66箇所のうちたった一つの場所なんです。つまりこのような崩壊区間があと65箇所ありました。絶望的な破壊状況だったことがこれでお分かりいただけると思いますが、これを国交省の開発局は北海道中の土建屋さんと一緒になってたったの1年で直しました。大混乱の中、160以上の会社が全力で直した日照峠、次の動画で紹介しようと思います。いつもの動画とはちょっと違う現場レポート動画、いかがだったでしょうか。何かの奇跡でこの動画にたどり着いた方、高評価、チャンネル登録なんかをしてくれると嬉しいです。それでは次回もお楽しみに。バイバーイ。